源氏は二条の院の庭の桜を見てもコインの花の縁の日のことが思われ、当時の中宮が思われた。今年ばかりは墨染めに裂けと口ずさまれるのであった。人が不審を起こすであろうことをはばかって念頭堂に引きこもって終日源氏は泣いていた。華やかに春の夕日がさして、遥かな山の頂の立ち木の姿も鮮やかに見える下を、薄く流れてゆく雲が鈍色であった。何一つも源氏の心を引くものもない頃であったが、これだけは身に染んで眺められた。入りひさす、峰にたなびく薄雲は、物を思う袖に色山がえる。これは誰も知らぬ源氏の歌である。